どうも東京トニーです。今回はチャオの付録の絵を拡大コピーして色を塗っていきます。出来合い色ワイヤルの矢上千歳先生です。チャオの付録で絵を塗っていったわけなんだけど、それに共通して言えるのがみんな髪のサラサラ感がうまいよね。シックな色合いで塗ってなかったのが埃残りだったんだけど、この絵で黒く服を塗ることができて嬉しかったです。この絵塗ってる時トレース台で色が交互に移り変わる感覚に目がチカチカして、吐き気を催しながら色を塗ってました。上手くなりたい子は絵を描くのも大事なんだけど、長丁場に備える体力もしっかり身につけましょう。こんなところでまたね。